これどうしたらいいのこんにちは。私の正面5メートルぐらいにいます。もう無理です。手振ってる。もう無理。退職代行もう無理。私の目の前5メートルぐらいにいます。ギリの人がいます。勝てる気がしません。誰か助けてください。めっちゃ狙われてる。相性悪いとこれ。私の前5メートル、私の前5メートル。私の正面5メートル。ナイスナイス。あ、振ったー。誰か誰か来てください。無理や。玉切れ松つけないこれ。私の目の前5メートル、私の前5メートル、5メートル、5メートル。あー、ありがとうありがとうございますありがとうございます。勝った勝った。打ち勝った打ち勝った。前から盾持ってきてます。盾持ってきてる盾持ち。